ゴムがこれしかない。見て、ただ鬱陶しい。まあいっか。切るリボンの位置。もうどうにでもなれ。めっちゃ白飛び。線が入る。ピューンって。まあいいや。なんかめっちゃ白飛びしてる。今は暑い。あ、でもなんかやっぱちょっと暗くなる。うん、夜ご飯は食べます。めっちゃ白飛び。あ、てかあれがこのカーテンが暗い色やけんかな。これな、いやでもダメだ、ある方がいい。暗かった。あなたが頼んだのはまだ来ないの？私が頼んだのは遅い。なぜ？え？あ、僕外接用で整備使用しないと。あげでー、早っ。あげこれぐらい開けれるだろうぜ。割と勝て。ふん。割と勝て。あげる。もう開ける力が。開かないよ。もうポニーテールは頭がもう頭皮が痛すぎて外しました。すごいいい匂いが漂う。そう、なんか。どうしよう、これを言ったらさ、その店舗1店舗しかなくてさ、うん、あるかもしれん。あ、来ました、暑い。はい、はい、まみ、はい、めっちゃ書いてあるんだけど、ウケる。TBS、 あ、 TBS よ。TBS テレビの桜井有吉ザ夜会で、あの指原さんお気に入りということで、峯岸みなみさんと一緒に番組でご紹介いただきました。見て、誘われた。ウケる。私はもう無理よ。来るよ。無理よ。呼ぶ？無理よ。受ける。そんな近い。あ、うん、気をつけて。気をつけて。これさ、この写真送っていい？うん。お前が。
今来るって待って見とわよ。ウーバーイーツからご注文いただいている10年間やってきてよかったです。極太麻婆春雨というものを。いや破ったんかいそれ使おうと思った。開け全然開けて開けてくれたわけじゃない破ってあげた。そうこれめっちゃ気になっとったよ前もね、うん、東京どっか泊まった時に頼もうと思ったけど、うん、やめたんやその時。確かに白い服、まあでも関係ない。え、まだ見て、9時5分になった。さあ、配信しといてあげるよさあ、配信しといてあげる。5時5分になった。アリサだよんさあ、配信しといてあげる。映っといてあげる。そんなことある？本人以外が映っとったらダメなんかな。そんなことはないでしょ。じゃあいいよ。ブチおこ。あ、アリサカンパニーが怒ってます。キキおこ。配達してもらえるだけ感謝しなさいそれな自分で買いに行けって感じやな、うん、見てトマトサラサラです。サラだって私も35分だったんだよ。なのに5分、次5分。いい匂い。あ、辛いのが食べたかったんだ。何だろう。ああ。あくか。あや。あれ、あいさで充電器持ってきたよね。部屋に持ってきた。じゃない。うそ。大型ひのや。あれ。ふと、え、見て見て見て。すごい。なんじゃそりゃ。アリサもそれにすればよかった。そしたら早く来たのに。これうちでうちでいいや。いいよ。確かに。ね。そんな遅いと思わんやん。ここどう見えてる？あちょっと一応下が映っちゃう。うん。いやいや。いやいや。行くわよ。何が？美味しそう。カシャ。うん、カシャ。あた。にょん。すげえ。これ気になっとったやつなんです。うん、めっちゃ辛そうでしょ。熱々。辛そう。辛いのが食べたかったんだ。来る？うん。遅い系500円くれた。そんなことあるの？いいよ。やった。服には飛びません。まだ来ない模様です。あ、でも全然辛くない。そうなん？え、全然辛くない。うん、赤っえ、すごい、うん、そんな薄い麺があるん。麻婆春雨だよ、一応。でもすんげ、あ、辛くない。全然うまげたん、うまげたん。遅いぞーい。あいつもタブレット持ってくるわね。うん。追加料金払って辛いのにしたのに。辛くね。うん。辛くないじゃないか。辛い。
ちゃんと引っ掛けてるね。聞いてる？何？引っ掛けていってね。あーね。引っ掛けるね。あさかさん、すけさん、いらつぐさん、ひなたさん、ゆうちゃん、やじうまさん、岐阜のすがさん、お疲れギフト。すけさん、あら、ガエルサンタさん、くまたわー、ありがたわー。今日とあるカフェにも行けた。もうね、頭皮が痛すぎてポニーテール、配信まではポニーテールしとこうかなと思ったけど、ちょっと無理でした。痛すぎて限界が来た。これサラトマト、ありがとう。さやまちゃんさん、ありがとうございます。そう、音楽の日見てくださいましたか？番組のお土産、あ、お水がある。でもちょっと今取りたくない、取れない。たくさん映ってた？バッチリ映ってた？ポニーテール見つけてくれましたか？これベロみたい、ベロ。やっぱ充電器持ってきてる、ここに。え？これ私のだよ。でもどこどこに置いた、私は。ありました。笑って、なんで笑ってた？何の時？何の時ですか？ありました。綺麗に映ってた？星になってるけ分からん。ああ、エグザイルさんのやつ。なんで笑ってた？エグザイルさんの時になんで笑ってたのってどういうこと？普通にタオル回してみんな笑っとったよね。うん、楽しかったき。そのエグザイルのやつ、誰が、あの、何、どう映っとったか知らんけん、分からん。そ、どこのシーンのことを言ってるのか分からん。なんだかな。あいことずっと笑っとった。なんか飛び跳ねとる自分たちを笑っとった。いや、なんかずっとさ、うん、ずっと飛んどったやん。ずっと飛んどった。そう、映ってない間もてか、なんか STU が最初からずっと飛んどったよね。うん、てか本当はなんかなんやっけ、決まっとったよね。うん、どこやっけ、サビ感想、うん、なんか映るとこ多分本当は決まっとって、でももう最初から STU は映ってない時からね、みんなでこうやって飛んどって、もう旅行が痛かった。ずっと飛びすぎて、愛子と足の裏が痛すぎて。ずっと笑っとった。足が痛いとか言う。だんだん後ろに行く。そう、みんなどんどん後ろに行って。多分それで笑っとったんじゃない。鼻だれパフォーマンスしたよりも、あの一曲ずっと飛んどったのが一番きつかった。しかもブーツやけんさ。足の裏痛かった、うん、辛くないんだけど。追加したのに辛さ、辛くないんだが。
画面なんだけど、もうすぐだ地図出るよね。500円じゃ足りんね。1000円もらおう、うん、1000円もらおう。だってもう57分だよ。今運んでもらすみたいな画面になるよね。うん。電車画面になった。余計なこと言っちゃダメだよ。あなたはなんか余計なことを言いそうだから。カモンカモン。あ、これね。現在宅配のみ。あやけんお店出てこんかった。まだもう1時間ぐらいかな。できるだけ飛ばさないように。そんな時間かかるものを頼んだ。いや絶対かかないやろと思う。うん、詐欺や詐欺、どんどん伸びてる。どんだけ。あれじゃ同じもの頼んでないね。うん、違うもの、うん、でも同じ時間に到着予定ではあったよ。うん、多分お店の問題よね。配達員ってよりお店の問題。うん、うん、春雨ってこんな太いもんなんか。こんな太い春雨初めて見た。うん、太い。でこれ麻婆春雨です。
辛さが足りん。極太麻婆春さん、マイタバスコ、なんかそういう辛さは好きじゃないんですよね。なんかタバスコとかではない。もう時間経ったんじゃない？今どうなった？ちょっと山椒入ってるけど、これは普通に辛くない。もう来るか？取りに行ってみてくるね。待ってて。よっこらしょ。出発。このアバターかわいい。おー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 おおお、人の服を踏みつぶしたな。バレた。今日緊張した？いや、さ、やっぱね、人がいないと緊張しないんですよね。小栗ゆい様と写真を撮るときが一番緊張しました。本当にね、3年ぶりぐらいに会ったんですよ。まあ会ったっていう言い方ではあれやけど、3年ぶりです。握手会、まあメンバーなる前の握手会に行っとった時が最後なので、そう、なんかもともと柏木由紀さんの誕生日を
祝う何かをやりますみたいな感じで今日書いてあってスケジュールに、えっと思って、でそのスタッフさんに小栗有以様と写真を撮りたいですって言ってたら、あの全然言ってあげるよって言って、あのそういうスタッフさんが事前に言ってくださってて、そう事前に言ってくださってたのですんなりと向こうからあみたいな感じで、そうって言って近づいたら、なんかかわいい撮りましょうって言われてこっちのセリフだと思いながら、他のメンバーさんとは写真撮ってないです。私は小栗有以様とだけ撮らせていただきました。別に認知ないと思う。そう今日多分脳みそに残ってくれたかもしれんけど、もともと何っていうか福岡であるやつとかは全部行ったし、そのツアーで九州来た時とか、そういうのは行ってたんですけど、その毎回全部の関東とかも全部行ってたわけではないので、その日覚えてくれるとかはあるけど、そうなんです、まあ、個別で福岡に来ることもジュアルデイズでもそれが最後かな多分。メンバーなる前ね、ここが最後です。いやしかもなんか全国握手会なんか最後の方福岡とかね、すっごいなんか頻度が減ってたんですよ。昔は半年に1回ぐらいは来てくれとったけど、だんだん九州とか来なくなったから、連絡先交換できたって、いやいやいや舐めてるねそれはそれは舐めてるね、そんなわけないでしょうがって感じです。
めっちゃ水が。みんなが思ってるほどね、ほんま距離感近くない。ガンガン行かなきゃって。好きだった、本当に好きだったらいけないものなんですよ。本当に心の底から本当に好きで本当に憧れだった人に会って一発目でそんなね、ツーショットもおこがましいと思ってしまうんで、ガツガツ本当に好きだったらいけないですよ。好きで好きでお話し会じゃない、握手会とか行って出た。ところにそんないけないです。そっから見守るとか、もうそんなツーショット撮っていただけで感謝感じ感謝感激でございます。地方のはそこまでということ、そういう上げ足取りするのやめてください。そうだよ、ちやっぱ STU じゃないから、そんな初めて会ったんだからね、言っとくけどそう、一方的に会ってたことはそりゃあるよ。一方的にっていうか握手会とか、こちらの記憶には全て残っているものはあるけどさ。じゃあみんなが推しメンの握手会に行っていた推しメンに、いざ推し仕事で会えました、ツーショットは撮っていただけました、だからってそんなガツガツいけんでしょ。会って一発目、あはははおーってなるのが普通だよ。かつきまんさん、ライリーさん、かわいい人、おいでます元気さん、バラ、あさこさん、ありがとうございます。ツーショット撮ろうともしない、撮ろうともしない、まあそれ男性女性の壁はみんなはあるかもしれんけど、よそよそしくなる、よそよそしくっていうかはね、握手会とかに行っていたメンバー様に至近距離で会えたらそりゃもうってなるでしょ。仕事モードで接します、それはどういうこと。まあみんなとはちょっとあれが違うけど、種類が違うけど、ビジネスライクどういうこと。サラピナルガンガン攻めそうなイメージ、みんなは多分みんなが思ってるサラがメンバーに行くガンガン攻めっていうのはあれなんですよ、それは STU の先輩でしょ、その千穂さんとかそういう、 STU
系の先輩に矢野さんとかさにガンガン行って話しとるイメージはあるかもしれんけど、それも別に一番最初から言ってたわけじゃないですからね。会う回数増えて、みんなが知らないみんなが知らないところでいろいろ会話とかもあって、みんなが知ってることなんて3割程度ですから。で急に仲良くなっ仲良く急にっていうかもう段階を踏んで段階を踏んで仲良くなったところをみんなは見てるから、急にめっちゃガン詰めしたって思うかもしれんけど、アリちゃん大丈夫です、連絡しました。いざ街中で有名人っていうか、なんて言うの、そんな自分がさめっちゃ好きってわけじゃなくても、まあちょっと見とる YouTuber の人とかそのぐらいの人がおっても、まあやっぱいざ会ったらそんな話しかけれないじゃないですか。それが自分の本当に心の底から好きだった人だったらもうあれでしょ。そうだよ。ただね、それがね、今その48グループ、同じ48グループ同じグループで、ナナさんのあれもあってシティと AKB がちょっと会いやすい交流しやすい感じだったから、こう交流させてもらえた。何何だけで、そうなんですよ。ゆいに出会えてよかったね。小栗上様に合わせていただきましたっていうか、待ってね、お写真を撮らせていただきました。今度は HKT とコラボだねって。いや、HKT さん今はもう、今私のメルさんいらっしゃらないので、ね、そうよ、私はあとは白間ミル様と白間ミル様とツーショットを撮れたらもう推しメン大コンプリートです。推しメンコンプリートですね。
やっぱもう私のサラの始まりはやっぱ渡辺麻友様に会わないと、もうそれはずっと一番の、もうやっぱ神中の神をしたやらは渡辺麻友様なので、またまたそれはもうね、芸能界じゃないので今もうね無理なんですけど、それ以外でもうサラが握手会とかにもいっぱい行っておしめって感じになった方は小栗栄様と白間みる様と対馬メル様なので、もう現役がね小栗栄さんしかいないんですけど、おしめは現役はね、ゆうちゃん、ありがとう、ありがとう、ありがとう。今回なんかあるんかな、このなんかアバターかわいいね、今回の。まあ、コロナじゃなかったらね、こうもっと個別握手会とかが普通に今まで通りあってたら会う機会あったのかもしれないけど、でもまあそれよりね、それよりレア感がありますからね。白間みるさんは、白間みるさんはまあ、小栗ゆい様はやっぱりサラがこう STU の選抜として頑張っていて、 STU がもっと頑張っていろいろ音楽番組とか出る機会があったらね、こういう今日みたいな機会がこれからもある可能性があるし、で対馬メルさんはまあでも女優さんなので、もうそうですね、お仕事で会うってなったらもう何の機会があるかなって感じやけど、で後ろのミルさんは結構最近ファッションショー系、なんとかコレクション、札幌コレクションとかそういうコレクション系に結構出ておらっしゃるので、まあ、サラがねそういうところに出れることがあったらいつかあるかもしれぬって感じですね。そう。そうなんですよ。
そうなんよとかっていうふうにも思いますね。肩が痛い、痛っ。カズさん、クマありがとうございます。コベコレクションって野外なのって、野外なんじゃない？さあ、あんまきなんかその詳細は聞いてないけど、あの告知のやつに神社って書いてあったから。でもなんか前回あったやつもなんか見たら、前回はなんか商店街みたいなところだった。神戸コレクションってね、多分ステージを作るわけじゃないと思うよ。みんなあの見たでしょ、なんか神戸コレクションってしたら出てくる、なんかあの何っけ、レッドカーペットのやつ。でも神社でランウェイって斬新よね、ほんとあんま聞かない。メイク落としたくなってきた、やばいやばいやばい、めっちゃメイク落としたいけどね、シートタイプじゃないけん落とせないんですよね今。そうだよね、なんかそういう詳細は決まってない、なんかまあ聞いてない、聞か教えられない、そうなのでね、何も知らないんですよね。そうなんですよ。
あ、ミュートはわざとですミュートはわざとです。矢島さんタコ、中野さんクマ、ありがとうございます。そう、業務っていうか普通業務連絡受け取れたらしいです。三好様別にあの一緒の部屋じゃないのでね。メールを送ろう。かな。じゃあ冷蔵庫の音が、聞こえるんかな。もう急に。何も入れたわけじゃないの。送ります。音楽の日ってね、普通にサロモンを見とったやつやけんさ。でもなんか自分でそのテレビで見てないけん、まだその映像とかを携帯でスタッフさんが送ってくれたやつとかを見たけど、そのテレビ画面で見てないので、なんか本当に出たんかなって感じ。友達とかが送ってくれました、そのテレビで撮った動画とか写真とか。
ない目立ってた。それはみんなの目に止まりやすいんですね。みんなの目に止まりやすいのはいいこと、嬉しいことで。TBS は初かな、多分。多分いずれ実家に帰ったら多分録画してあるからでっかいテレビで見ます。お疲れ様でした、ありがとうございます。全国放送ならではですね。ストーリー載せてくれ、嘘、ちょっと待ってくださいね。素敵素敵。今ねインスタのこんなしあ、こんなことはあるかってか、こんなついている、素敵。ちょっとまだまだ見てません、言わないでみんな。そうだ、まだ見てないんだから内容をネタバレしないで。どうでしょうしましただって、難しいですね。様がね、これがこの画面がもうおかしいですもんね。ストーリーってあなたをメンションしましたっていう通知が来ること自体がもうバグってる。人生本当何があるか分かりませんね。本当に人生は生きていればいいこともたくさんありますよ。本当にそう思いますね。 2,3 年前のサラからしたらありえないこれね、前の田島芽衣さんの時も言いましたけど、本当に
ありえないことなんですよ。お金払って応募して当落が出てそれでやっと会える、そんな世界線、それが普通だったわけで、本当に思いますね。これまた人生です。そう、冷静にこういうのはね、冷静にめっちゃ思うんですよ。さ、うわーってうわーってなる。逆の立場、まあそうですね、逆の立場でね、サラを見てアイドルになりたいと思ってくれた子が48に入ってくれる可能性もね、それはなくはないわけですから。人生、まあ、みんなはもうまあアイドルにはね、まず年齢などその他もろもろ現実的に考えて、サラの後輩になれることはないと思いますがないと思いますが、訪れてる。でもね、これ Wi-Fi 繋げてないんよね。そう、繋げてなくてこうなっとるけど仕方ないかも。気にしないで。アイドルにはなれないかもしれないんですけど、でもまあそういう、まあサラも別にね、ただヘラヘラと生きててここにいて、そのおしめん様に会えたわけではないので一応それなりに努力してきて今があっての今ですから、まあ本当人生何があるか分かりませんのでね。いや、みんなも別にアイドルとかじゃなくてもなんかあるかもしれないじゃないですか。何かを頑張った何か仕事を先にたまたま STU がね、そうなんかお仕事として現れるかもしれないし、まあ何があるか分かりませんから、諦めるには早いです。バンダーナくん、タコスマイルさん、朝香さん、尊いギフト、ノンタンさん、タコ、新潟のひろきさん、ありがとうございます。
でもね本当に思う。まあでも頑張ったからってみんながみんなそうなれるわけじゃないじゃないですか。頑張ったからってみんながみんなアイドルになれるわけでもないしね、とかっていう風に考えたら自分は恵まれているんだなと思います。女だったらサラピの後輩になりたかったでもそう思ってくれるね、可愛い子ちゃんがもしかしたらいるかもしれないのでね、アイドルになりたいと思ってくれているお女子が。セリアさんタコありがとうございます。そうなんですよ、写真。まつげがねガピガピ。そう今日ね湿気もすごくてガピガピです。53分だ。ガピガピなんですよ。
最後のメールを送ります。唐辛子、唐辛子か、唐辛子。明日は山中湖です。こんな感じですけど、明日は山中湖です。山梨は人生初かも、多分なんか通り過ぎるぐらいはあるけど、こう山梨に上陸するのは初めましてです。あれ、富士山見えるかな。そう、なかなか行くことなかった。そう、雨に打たれたけん。そうね、確かにびちょびちょかもね。山中湖、晴れがいいけどねって感じ。明日ベレー帽にする。明日の衣装知らん。そういえば明日の衣装知らないや。山中湖、めっちゃなんか、あ、そういうことか。今明日の場所をこう見てました。これはこれは晴れに尽きるけど、どうなんでしょうね。晴れるんじゃないかなと思いますが。晴れて絶景で富士山と山中湖とって、したいね。
明日は晴れらしい。お、本当ですか。交通が悪い、うん、そうね。日焼け止めを塗ってね、皆さんも晴れとったらみんなも気をつけて、そういう日差しに気をつけてください。富士急ハイランド行きたい富士急ハイランドって感じ富士急ハイランド、雨上がりの虹があったらそれは最高だね。中野さん、くもー、ありがとうございます。山梨、冷蔵庫はずっとぐるぐる言うと寒い、急に。なんかさ、訪れどうにか Wi-Fi つなげたら訪れどうにかなるかな。カプレさん、ハートありがとうございます。あいうえお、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 治った？うん。よき。今日ね、とあるカフェに行ったんですけど、めっちゃ高級だったよ。めっちゃ高級でした。ラルフローレン、アイシングクッキー、ラルフローレン。じゃあおいくらだと思いますか。カンニングなしで答えてください。今思った感想で、このじゃあ普通に考えて、このクッキー、まあ手のひらぐらいのこのクッキー、アイシングクッキー1枚おいくら円か。1000円ってふざけとんか。普通にクッキーって考えてね。あ、ダメだ、こうやってふざける人いるからね、やっぱふざける人いるからね。そう、まあでも、まあでも98円、300円、まあ普通、まあそう思うよね。いや、なんか変なハードル上げてこないで3000円って、そんなわけないじゃんそんなわけじゃないじゃん。まあそう思うよね。200円300円って思うよね。クッキー1枚っていう風に考えたら、まあそう思いますよね。でも6700円
した。だんだん普通なんかね、普段普通にカフェ行ったらまあ大体、まあ、高くても、まあ、広島のカフェとか福岡のカフェとか、まあ普通のカフェに行ったら普通、うん、まあ普通になんかケーキとかそういうのと飲み物頼んで、まあ大体1500円いかないぐらいなんですよ。1500円いかないぐらいで食べれるんですけど、普通だとね。でも今日のところは 2.5K ってやつですね、みんなで言うみんなで言う 2.5K。 普通に夜ご飯よね、夜ご飯カフェって感じじゃないよね。まあ映えと映えと場所代とブランド代ですブランド代飯代、いやまあそうよね、そうみんなで言う 2.5K です。そうでもやっぱそれでもさ、カフェ巡りが好きなんでね。私なんか東京とかでカフェ行ける、でもラデュレはもっとするよ。ラデュレ、ラデュレはもっとする。ラデュレは、ラデュレはそうお父さんと行ったんですけど、前ラデュレなんかね銀座店やったけん、やっぱなんかおじさんでも行けるんですよ。おじさんって言ったら、まあ自分のお父さんのことおじさんっていうのもなんかあれやけど、あのなんか青山店とかはラデュレは銀座だけじゃないですよ。サラが行ったのが銀座なだけであって、なんか青山、なんか普通のカフェってお父さんとか行けないじゃないですか。わかる、お母さんとは行けるけどお父さんとは行けないんですよ。普通のカフェはなんかなんか行けないんですよ。わかります？やっぱ JK とか若い女子たちが多いから、カフェはまあ大体友達かお姉ちゃんかお母さんなんですよ。けどおじさま、いやおじさまって言ったらなんか他人みたいじゃん。普通お父さんだからいいんですけど、その青山とかはめっちゃ可愛い感じなんですよ。まだあるんかな。そうけどなんか銀座はやっぱおじさまたちがいるから、おじさまなんか会社、なんか会社の会議なんかなってぐらいなんかおじさまたち結構いるんですよ。だから全然みんなも行けるよおじさまたちの話した後に言うのはあれやけど、え、そう、そこならお父さんも行けるなと。しかもちょっと高級だから、そういうのはねやっぱ親と行くのがいいじゃないですか銀座とかのカフェとかは高級感がある感じなんで、そうお父さんとかでも全然行ける。そうだから全然みんなも行けるよ。なんならそう一人で行ったら、あれよ、一人で行ったらそういうなんか優雅なおじさま感を出せる。そういう時はね堂々と行くのがいいんですよ。やっぱ堂々と言った方がなんていうん、いつも来てますみたいな感じ、いつも来てます慣れてますみたいな感じの優雅な、結構いるのよ老夫婦の方、本当に老夫婦の人たちが優雅なアフタヌーンティー食べてたりするんです、ラデュレ。でもラデュレはもうお父さんに払ってもらったけんあれやけど、パフェとマカロンと飲み物とって、あ予約いらないよ別に、ラデュレ空いてたら全然いける。そうで普通にそうやって頼んだら夜ご飯代ぐらい行ったんですよお父さん、そう夜ご飯代ぐらい行ったね。そう二人で、まあ、普通に考えたらカフェじゃないですか。もうご飯として行くならいいんやけど、ご飯として行ったわけじゃなくて普通にサラのカフェとして行ったので、そうまあお話し会の件6、7枚は買えるね6、7枚買える。そうそうそれだけ高級カフェです。
でも今日のとこもラルフローレンも結構なんか若い人たち、なんか若い JK たちっていうよりかはなんか落ち着いたちょっと大人の人たちが多かったし、なんかそうおじさまおばさま夫婦がこうパッと来てちょっとお茶飲んで、多分お金持ちなんだろうなって感じのお金持ちなんだろうなって感じの夫婦が、そう、優雅なデザート食べて帰っていく感じ。このね、それはね、さらにこれ、このくこれが大事なんですけど、これはね、あれなんよ。でもこのクッキーを飾ることによって可愛かったんですけど、ちょっとサラは甘党じゃないので、結構胃に来てこのクッキーまでは食べれなかった。だから持って帰ってきた。そうそう、あとさ、今日はね、新発見をしたんですよ。今日ね、その一旦、ま、もう前髪とかが湿気とかスプレーとかでガピガピになりすぎて、一旦ホテルでこうシャンプーとかして一旦洗ったんですよ。一旦洗って乾かしてアイロンしていい感じと思ったら、スプレーを持ってきてなくて、私としたことが、ケープを持ってきてなくて、忘れたと思って、忘れてしまったと思ってコンビニに、まあ買おうと思ったんですよ。いつもあるからさ、結構コンビニで調達するんですよ毎回。だけど、まあコンビニに行っかと思って行ったら、激弱なやつしかなくて、サラは一番強いハードスプレーをいつも買うんですよ。紫のケープを買うけどなくて、一番ソフトタイプのやつしか売ってなくて、まあ今日が晴れとったらいいんやけど、雨降っとってけん、いやダメだと思って、まあもう一つのコンビニに行けばあるだろうと思って行ったんですよ。そしたらケープ自体売ってなくて、ギャツビーしか売ってなかったんですよ。でうわーと思って、でももうそのもう一つのそのもうコンビニに戻ってたらそれはそれでまたその湿気でもう薪が取れてしまうと、そういう感じだったんですよ。でもうできるだけ湿気に耐えたくないで、近くに薬局もない、うわーと思って、もう仕方がないと思って買ったんですよ。そしたらめっちゃいいもうさ、これを愛用していくよこれから、もうめっちゃいいめっちゃいい。あ、もう今はさすがに結構もう時間何時間も経ったし、もうあれなんやけど、本当に雨降って、でも別にさ、女の人だから使っちゃダメとかないじゃんこれ。ただね、何より良くて本当に汗や湿気でも崩れない、雨の日でも長時間持続みたいな、でもこの湿気に強くって書いてあって、スーパーハード、湿気に強いっていう言葉を、湿気と雨に強いっていう言葉をサラは信じて買ったんですよ。そしたら本当にめっちゃ巻き、本当に巻き取れやすいんですけど、本当に取れなくて、なんか電車とかが来た時のさ、電車が来る、地下鉄とかが来る前のさ、風あるじゃん、風が来たらさ、めっちゃブワーってなるじゃん。もうね、この辺の毛はブワーってなるのに、ここだけ動かないのだからもうちょっと素晴らしい出会い、もうこれに出会うために売って、あ、ケープが売ってなかったんだなと思って、ちょっとギャツビーに出会ってしまいました。でも結構これ
なんかスーパーハード本当に強い気がするから、いざっていう時にだけ使おうかなって思う。でも本当にすごいなと思った強くて感動しました。私はこの私が認めるキープ力。使ってるこれやつび湿気に強い、本当に強かった、素晴らしかった、本当に動かんかったよ。コンビニ限定サイズなんかな、分からんけど、そうそうコンビニ限定って書いてある、ギャツビーですしっけに強い、これみんな真似したいできますね、これはそう、でもなんか違和感あるほどのあれでもなかった。そう、本当ちょうどよく雨の日でも全然崩れなかったから、すごいいいです。さあの今までの最高スプレーはあの、あいつも名前忘れる、ケープのその一番強いハードのやつか、あの。トリエっていうなんかピンク紫っぽいスプレーが一番今まで良かったんですけど、それと同じぐらいか、むしろそれよりちょっといいかぐらい。匂いなんか匂いする、これそんな、ああ別に全然大丈夫だ、うんめっちゃいい。サラピより前にから使ってますマウントマウントさあね、これがねずっとバッグに入っとるんよ矢野さんとは今日バイバイした、バイバイって言って帰ってたこれずっと入っとるよね。男性用の方が髪が短いから強い、あそういうこと、なんか分からんけどとりあえず良かったCM 待ってますCM 待ってます。じゃあサラがみんなの真似したいになった、からは吉田サラルーティーンなんですけど、サラはいつもその日中に財布の中のレシートとかを全部出して、レシートとかを出して、レシートとかすぐ捨てちゃうんですよね。なんかレシートってね財布に貯めると良くないらしいよ、知らんけど。あいじゃ知らんけど、
レシート貯めるのよくないらしい。レシート捨てない人はお金がたまらないんだってらしい。知らんけどね、知らんけどそうらしい。まあそれ関係なくさら気になるんで捨てるんですけど。ラルフのカフェのレシートなんか捨てにくいななかなか捨てられないレシート。なんでなんでとか言って、なんで。なんでそうよ、捨てた方がいいよみんな。捨てますよレシート。その日中にレシート全部出して捨てます。洋服とかを買った時はなんかアプリがあるんですよ。なんか別にちゃんと入れとるわけじゃないけど、まあ、基本ちゃんと自分があれしてあれ入れるんですよ。家計簿アプリがある。そう昔ね家計簿つけたすぎて、あギャッツビーのスプレー418円、捨てるんです。なんか元の位置に戻さないと不安になるんですよね、サラ。不安になる。でもさ一時的、でもサラ一時的に散らかるのは好きなんですよ。部屋とかも今ちょっとホテル部屋散らかっとる。なんか一時的に散らかすのは好き。なんか細々片付けるのは別に好きじゃなくて、なんか一回適当にバンってしとくんですよ。で一気に片付けるみたいなのが多い。そんな常なんか常にっていうか、まあ一日に一回は絶対するけん常に綺麗っちゃ常に綺麗やけど、なんかねその都度その都度毎回毎回どうこうってよりかは感じ。ホテルの部屋とかは、まあ、一旦別に散らかったとしても分からん。あでも違う、もしかしたらあれかもしれん。片付けたい、片付けることをしたいけんわざと無意識に散らかしよるんかもしれん自分で散らかしよるんかも、わざと散らかして片付けるっていう、あえて自分で散らかしとるかもしれない。めっちゃ片付け
バッグも整理するんですよ。吉田さらの片付け配信になってしまう。スリッパ。吉田さらの片付け。片付けるのがストレス解消。ああ、それはでもあるかもしれん。メイクポーチとかもその日その日にその日その日のうちで整理するんですよ。片付け体験散らかしとんかな。もしかしたらそれも一理あるかもしれません。メイクポーチもね、なんか順番が決まってるんですよ、自分のその入れ方。割とね、女子力高いポーチを身にも持ってて、めっちゃね、女子力高い。絆創膏とおしぼりとボディクリームとお箸とスプーンととか入ってるんですよ。女子力。女子力。そう、女子力ポーチで、このポーチの中もうこう、ああこれはねちょっとあれないけど、いつももう順番が決まってるんですよ。でも今回のホテル泊まって思ったのは、なんか荷物に余裕があるときは、これからホテルに泊まるとき、余裕があるときはドライヤーも家から持参した方がいいなと思った。あ、これです。音楽の日のこれ、お水です。水飲まないけど記念にもらった。これはね、B スタイルの時のやつ、なんか薬用ミストローション。ホテルの部屋乾燥するってことを学んで、薬用ミストを持ってきた今回。枕カバーは今回自分で持ってきた。なんか肌が荒れるから。トゥーゴー、あなたと一緒にトゥーゴースタイル。私のバッグの中身はこんな感じです。ここには鏡が入っています。鏡とマヒホノの缶バッジが謎に入ってます。これはずっとここに入ってます。と女子力ポーチが入っています。と
マスクの替えが入っています。アルコール。でもこれもね、いつも女子力ポーチの中に。と一応マイバークも、マイバークも持ってます。でさ、なんか最近さ、何かとさ袋が必要な時ってあるんですよ。だから。マイバッグも持ってるけど、そのゴミ捨てる時とか用の。一応袋もある。これはまあ今日たまたまもらっただけなんですけど。でこの間にイヤホンを入れて、イヤホンもね、イヤホンはもう移動の必需品なので、とお財布。これがよし、これはまあ今回限りなんです。薬用ミストローション。バッグの中身。思ってたより女子力高い。おい、思ってたより。おい、昨日ね買ったの、食べてないけど、プダック。高いやつ、高いやつじゃない、辛いやつ。ぐちゃぐちゃになる時もあるよ。けど一、その日の終わりの日、終わりの時とかに絶対綺麗にして終わる。充電器、これ水だよ。あのなんかね、このパッケージ、このパッケージが赤いだけで水です。さらそうね、メイク道具は本当なんかもういつも使うものを厳選してるから、いつも使うものしかって感じ。サンドバッグはもうこんなと充電器がいつも入ってる。でも充電器はこのあと、この配信が終わったらタブレットを充電するからまだ出しておく。ミニマリストではないけどね。世の中の本当のミニマリストの人はいろいろ結構ガチガチのガチだから、そんなミニマリストじゃないですよ。世の世間、本当のミニマリストの人に失礼。でもミニマリスト寄りではあるかもしれないけど、ミニマリストではない、普通普通。
まあ物が少ない方ではあるけどね。物が少ない方ではある、確かにそれはある。無駄な買い物多い人なのでサラピスゲーなと思ってる。でもそれはまあ人それぞれね、使うポイントが違うだけであって、サラはそのなんていう物なんかね、そういうガチャガチャとかあんましないんですよ。そういう小物はあんま増やせずに。でもさ、その分食、カフェとかさ、そういう食とかに使ったりするし、まあそこは人それぞれ。でもさ、もうね、別にちっちゃい頃とかはガチャガチャとかもしたかったし、そういうの多かったよ全然。ただまあいつの日か、多分興味がないだけだと思う、多分なくなっただけだと思う、そういう問題よ。うん、まあサラもこれ買わんでよかったなみたいな食べ物に、食べ物買ったりとかするし、使うポイントが違うっていう問題だけかも。ホテルの片付けが始まったよ吉田さんのホテルの片付けが始まりました。前髪が伸びた。充電か。そう、欲しいもの食べてないもん、買うだけ買ったのに。ホテルの時はなんか次の日の服を出してからって感じです。画質落ちた？なんかサラは朝弱い人なので、もし朝起きれなかったらっていう気持ちがどこかにあるんですよ。そう、心のどこかにもし起きれなかったらどうしようっていう不安があるから片付けて寝るんですよ。なんか最悪寝坊してもすぐに出れるようにしとこうっていうあれがあるんですよ。そう、多分朝余裕がある人だったら別にそんな多分、やらないと思う。それで助かったことね、本当に何回もあるんですよ。そうじゃなかったら間に合ってなかったなみたいなこと今まで何回もあるので、それで救われてます。
風呂場の使った後の水分全部拭いてそうだ。そんな無駄なことはしません。そんな無駄なことはしない。ホテル生活、ホテル生活になったら配信時間増える気がする。トゥーコー、あなたと一緒にトゥーコー。たた2時間経った？嘘、そんなに配信しとる？それは前髪の巻きも取れるわけだ。見たい人だけ見ていただいて、大したこと大したことは喋っておりませんので大したことは喋ってないので。今日土曜日ですからね。皆様は一日何をされていたのでしょう。片付け PI お仕事 YouTube 見て、はい、音楽の日を見たりね。山中湖に移動。山中湖。
しようとしたっけ。あ、思い出した。音楽の日。そうね、まあ一部放送外とかがあったよね、もうすぐ音楽の日は。今回泊まってるホテルね、枕が 1,2,3,4 個あってクッション2個あるんですよ。ありすぎて、もはや何もうもはや邪魔もはや邪魔な領域です。そう、一人部屋なのにめっちゃあるんですよ。ありすぎて邪魔ないよもう。でも明らかに一人しか泊まれんでしょって感じだけど。まあ二人泊まろうと思えば泊まれるのか。クッションとね、枕が別々に、ね、なんかいっぱいある。よし、じゃあそろそろ配信終わろうかな。今日はね、音楽の日見ていただきありがとうございました。明日は山中湖でフェスがありますので、まあそれに関してはまた情報を送りたいと思います。では新潟のひろきさん、柴犬さん、バンドのくん、心の困りごと相談室さん、おいでます元気さん、きなぺこさん、セリアさん、やじまさん、ギフトありがとうございます。ではランキングを読みたいと思います。ね、明日は晴れて富士山が見れるよう祈っております。48位、杉73、24位、シシパルさん、13位、バンダナくん、12位、スマイルさん、11位、岐阜の菅さん、10位、新潟のひろきさん、9位、おいでます元気さん、8位、やじうまさん、7位、しばけんさん、6位、のんたんさん、5位、ゼリアさん、4位、あさかさん、3位、なかのんさん、2位、ゆうちゃん、1位、あかへるサンタさん、ありがとうございました。それでは終わりたいと思います。長々とありがとうございました。バイバーイ。重たい。切れない。できるか。バイバーイ。